し、うい、これでございますよ。さあ、人生最後のただいま柴ドリルかな。よし、さくらちゃんお願いします。はい。やる？できる？もうできないか？はい、ドリル。はい。しない？ちゃちゃんドリルはしないか？よし、いいだ。よし、よし。はい、じゃあお願いしますよ。どうぞ。いいよ、って。よし、ゆっくりで。はい、ありがとう。